行きます。疲れちゃった。はい、どうもあゆたろうチャンネルのあゆたろうでーす。ほたんでーす。今日はですね、リーパップが12月から活動開始ということで、お題をあゆたろうチャンネルから各グループに出したわけなんですけど、このお題を、ね、僕ら自身先頭切ってやっていこうかと思うわけなんですよ。はい、で、何をやるかと言いますと、はい、何をやるんですか。二輪羽織で化粧はできるのか、はい、その化粧をした姿で外を一周歩くということをやっていきたいと思う。どっちが後ろやる？はい、後ろやりまーす。前やるから綺麗に、綺麗に、それやっていきましょう。ゴー。はい、どうもあゆたろうです。今から化粧をしていきたいと思いまーす。はい、ではやっていきましょう。怖い、めっちゃ。大丈夫？ファンデーションをね、塗らないとね。うん、おー大事だ、ポンポンと。一緒に塗って、はい、次は何をパウダーをでいきたいと思います。これがね、ないでしょうね、成り立たないですからね。もうちょっとね、髪がねかかっちゃうのはしょうがない。次はだから、はい。次何やろう。何やろうかな。じゃあ次は、はい、これは目のやつかな。はい、やっていきましょう。眉毛ですね、これは。眉毛をやっていきます。弱い。目のやつをやっていきたいと思います。これをやらないとシューティングは成り立たないので。今のチークですね。うん、どんなに。チークですね。違います。目ですね、これも。毎日やってるので、もう手慣れたもんですよ。終わりました。目はね、こう笑ってるとちょうどいいんですよ、ほっぺたが上がって。逆が終わって目は終わりです。はい、逆が行きましょう、もうこれで。はい、はい、OK です。はい、逆が、はい、OK です。ショーの基本はね、こういうところからですから。皆さん、今口紅ですね。口紅は結構濃いめに私は塗るので、やっていっ口紅はね、ちょっと濃いぐらいがちょうどいいので、こんな感じでやっていきましょう。はい、これがラストになります。これでね、もう綺麗な可愛い顔になりますので、はい、やっていきたいと思います。完成でーす。皆さんも真似してやってみてくださいね。ではまた、バイバーイ。ってことでね、これでちょっと外散歩していきたいと思います。よし、行こう。レッツゴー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 。気まじい。戻ったか。気まじいよ、この顔は。YouTuber ですか。見る顔、俺の。ね。